か、ベストにします。あ、大丈夫？うん、大丈夫。オッケー？オッケー。あ、ベルリンにすればよかった。え、上手くなってるって言われた。お、いいじゃん。いけるかな。まずは抽選だよな。トワ様、小指に強敗いけそうな抽選お願いします。いや、結構どこも決めるあれ、そんなことないよ。あ、はいはい、うまくない、うまくない。おお、うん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 、いや、トワもね、うわそうだよね。でも今年のマリカは、うん、そもそも予選が2回だから、うんうんうん、そもそもの磁力も大事になってくる設定になってくるから。予選ってどういう感じになるんですか？予選は、また今度、うん、明日、そう、明日に説明あるから、そっか、ちょっと詳しいことはヒミトゥーなんだけど。わかりました。コヨも、よくわかってない。そう、まだ、そうなの、ここで公開するかも。ね、そう、今ね、画像はね、運営さんにまとめてもらってるんだけど、まだ届いてなくて、まだ全体公開できてないっていう感じ。え、待って、ここはどこ？マジでわかんねえ。意味わかんない。これ。水、中入らんかい、入らないの、はい、これ、あ、これで飛ぶんかい。やばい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 、全然新しい街だ。無理もう、ちょっとバーだからついていけない、この新しい変化が。え、見すぎ、なんか、市場みたいな。可愛いけど、全然見る余裕ない。曲がりすぎ、ここやばい、曲がるとこ多すぎ。え、すごい、しかも狭いとこもめっちゃありますね。やばい、これやばい。どこなのかが知れた。タイのコースだそうです。え、タイ、バンコクだそうです。確かになんか、映画とかで出てくると。てか待って、看板がそうかも。看板の言語はそうだわ。え、ようわかんな。何、なんか頭脳。看板見たらね、一個も読めない文字が出てくる。頭脳じゃない。ニョロニョロニョロっていう。頭脳じゃない理由だったな。タイ語は覚えるのもガチむずそう。むずそう。あれはタイか。タイってなんか、すっごい栄えてるビルと、あれなんかちょっと親しみやすい市場みたいなとこと、両方あるの、映画に出てくるイメージある。全然わかんないかも。あー、待って、コース変わるし、クソ曲がるじゃないかも。ここすぎー、ここ狭ー。なんだこれ、90度曲がるやつ。え、すごい、待って、市場の上通ってる。そうそう、楽しいね。全然楽しくない。やばすぎー、無理すぎー。マリカ大会の主催者なんだよな。苦しい。悪魔さん。おー、あ、え、終わっちゃった。今の人マジかわいそう。え、ゴール手前で、うん、青コーラテ。あ、かわいそう。かわいそう。イエーイ、楽しかった。楽しかった、ありがとう。こちらこそありがとうございます。